はい、皆さんこんにちは。今日の明け方でしょうか、 iOS のアップデート 15.0.1 が出まして、例の iPhone 13シリーズでマスク着用時にウォッチで解除できない問題っていうのがですね、直されたってことなんで、今日はこちらを試してみたいと思っています。はい、ということで、例のマスク着用時にウォッチで解除のできない問題ね、私の場合はね、これ幸い設定もできちゃいましてね、このマスク着用で、これ 15.0 のね時ですけども、この解除がねできちゃってたってことで、で、まあ状況はどうなのかっていうと、この不具合があったね友人ゴリミーのゴリさんがねスクショをねくれたんですけど、このようにね設定自体ができなかったってことで、でゴリミーさんは記事もね上げているんで、これについてはねリンクを貼っとくんで、詳細はぜひね見ていただきたいですが、まあ実際不具合のあった方はねご存知の内容かとは思います。で、まあもう一つね、私がちょっと不具合だなと思っていたのは iPhone 13 Pro 限定の話なんですが、このようにね、マクロ撮影が搭載されたことによって、広角で被写体にぐっとね寄っていくと、勝手にねこの超広角のマクロに切り替わってしまうというね問題で、これはね表示上はね1倍の超広角のままなんですけど、勝手に変わっちゃうというね、これまあ写真でも動画でもねこういう風にあったわけですよね。で、まあこれ基本的にはねこんなことが撮影中に起きちゃうと、まあ話にならないというね感じで、まあ私はちょっとねこれはどうかなと思ってたんで、で、まあそんなんでね、裏技としてはね、この超広角を指で押さえながらこうやって寄っていくと、まあ、その反応が、まあ、勝手にならないってことでね、まあとりあえずはねこれでしのいでたわけですけど、まあこれ自体はもうね根本的な解決とは言えないというね、まあそんな感じなんですけど、まあビデオについてはね、これ前からあった機能ですが、ビデオ撮影の項目のところ、ここにカメラをロックっていうのがねありまして、でまあこれでカメラをロックすると勝手に切り替わりはねしないようになるんで、待機中でなくて撮影中であればね、このように寄っていってもね勝手に切り替わることはないということで、まあただね写真の方のその修正アップデートが今回あるのかどうかというねとこですよね。で、あともう一つはですね、この設定アプリに間違って空き容量が残りわずかですという警告が表示される問題は解決したとねしていますね。で、アップデートをねしていきたいと思います。で、まあ、このように今現在は 15.0.19a.346 というやつだったんですが、で、まあ、バックアップは、まあ、今回ねマイナーアップデートですから、まあ、基本的にはまあ iCloud でいいかなっていうね感じで、でこれねダウンロードしてインストールを押すことにします。でパスコードを入れて完了を押すとね始まります。で時間ね一応測ってみました。で今回はね、まあ、容量もそんなに多くないのかなと思っていたんですが、ただなんかね意外とねこのアップデートを要求してからダウンロード自体は一瞬でこのようにね終わったわけですけども、一瞬でしたよね。でところがまあその先アップデート準備中っていうのがね意外と時間かかりましてね、結局これが4分20秒ぐらいのところでやっとインストールできるようになったというね感じでしたけどね。まあちょっとねサーバーの混み具合とか、まあそういうのもあんのかななんて思ったりはしましたけども、まあこのアップデートのデータ自体はそんなに重いものではないみたいですよね。でまあこのようにねアップデートを検証中を経て、まあその後はねこうやってプツッと再起動に入って、まあインストールに入っていったという感じですね。でその後も再起動を1回2回ぐらい繰り返しながらインストールしていましたが、結局ね終わったのが10分半ぐらいのねところでしたかね。まあそのぐらいでね終わるん で 14.8 から15にした時にはね結構35分とかかかりましたから、今回のはね割と軽いアップデートになっているみたいですね。はい、それでまあマスクで解除ですけども、こちら私の場合ねビフォアがないんですけど、一応設定がちゃんとできるかね、見てみましょうかね。こちらフェイス ID のところですね、ここの下の方にアップルウォッチがね出てくるわけですけど、まあ、とりあえずねこれオンにはねなったままでしたね。不具合は起きてないみたいです。で一回例えばねこのオフにしてオンにし直してみましょうか。これでエラーが出るとダメなんですけど、一応ねなんか大丈夫っ
ぽいですね。オンにしてしばらく待っていると、あ、これ大丈夫ですね。オンになりますね。で、まあ、肝心の、ね、解除ですけど、これは Apple Watch シリーズ6。これは、ね、WatchOS の8の方ですけど、で、これについては今マスクした状態でやりましたけど、問題なくね、解除はできているようですね。で、今度はね、WatchOS 7のままのね、こちら、Apple Watch シリーズ5ですけどね、これも問題なくできてたんで、大丈夫みたいですね。で、私の場合、ビフォアがないんでね、こちら、さっきね、スクショを提供してくれたゴリミーのゴリさんにね、メッセージで聞いたら、設定ね、できたってことで、動作も OK だということなんでね、まあ、この記事にね、不具合の顛末はいろいろ書いてあるんでね、まあ、ぜひそちらを見てみてくださいませ。概要欄にリンクを貼っておきます。はい、そしてもう一方、不具合のあった友人、YouTube チャンネルガジェタッチのリンクマンさんも解除できるようになったという、ね、ことで、まあ、結構ね、歓喜の声はね、方々から届いていて、Twitter なんか見てもね、できるようになったって方多かったんで、まあ、iPhone 13シリーズの方はアップデートした方がね、まあ、Apple Watch 持ってれば便利になるという、ね、ことですね。まあ、そんでね、例のね、カメラ、iPhone 13 Pro のね、カメラがどうなのかなというところで、で、一応ね、試してみたんですね。で、まあ、一番問題があるのは写真ですから、このように被写体に向けた状態で、徐々に近づいていきます。で、これでね、近づいていくとね、ここで、ああ、切り替わっちゃうんだよね、超広角に。だからね、これは今回は特になかったのかな。まあ、ビデオもカメラを固定にしないで、このように近寄っていきますとね、まあ、残念ながら切り替わってしまうんですね。うん、やっぱりね、対応はしてなかったですね。で、まあ、一応ね、カメラの設定のとこよく見たんですけど、特にね、この写真においてカメラの固定ができるっていう項目も出てないみたいでしたね。まあ、なんでね、この超広角への自動切り替え問題は、まあ、今回はなかったってことなんですが、これ9月21日の時点のマックルーマーズで、レイモンド・ウォンさんっていう、まあ、先行レビューやった方なんかと他の方々からもね、出ていた問題で、で、これはなんかアップルがね、そのウォンさんやその他の人々にオプションで切り替えをオフにするというね、ことをもう伝えているようなんで、まあ、それがこの秋後半でアップデートってことなんで、まあ、おそらくね、プロレス撮影、まあ、そのあたりと同時に出てくるのかななんて感じはしますよね。だからまあちょっとね、今回はなかったんですけど、まあ、待つしかないということで、まあ、それまではね、まあ、ビデオはまあカメラを固定設定でできるんで、まあ、問題なしでしょ。で、あとはまあ写真についてはさっき言っていた裏技で、超広角を指で押さえてしのぐしかないというね、ところですよね。まあ、いずれにしてもね、マスクでの Apple Watch を使ったロック解除についてはね、問題なくできるようになったようなので、まあ、困っていた iPhone 13 ユーザーの方々は、まあ、アップデートした方が便利に戻りますよというね、話でした。それでは今日はこの辺にしたいと思います。この動画が役に立ったと思ってくださった方は、いいね。そしておすすめ動画とチャンネル登録の方もよろしくお願いします。